ズバ抜けて美人、上田桃子&金田久美子&脇本花、ドレスアップ、サンショットに絶賛の声続々。また来年も出たいなと思えました。女子プロゴルファーの脇本花が自身のインスタグラムを更新し、金田久美子、上田桃子とのサンショット写真を公開しました。国内女子ゴルフツアーの年間表彰式、ジュガーアワード2022が12月21日に都内ホテルで開催され、脇本は色鮮やかな貨幣があしらわれた振袖姿を披露。イタリアの高級ブランド、グッチのセットアップを着こなす上田、白い着物姿の金田と共に撮影されたオフショットを公開し、先輩ゴルファー2人の間に挟まれた脇本が満面の笑みを浮かべている様子が収められています。投稿には他にも、3人の別カットや上田、菊池恵梨香とそれぞれに撮影された2ショット写真がアップ、みんなほんと大好き、とコメントし、女子プロゴルファーが勢ぞろいした華やかな式を満喫する様子が公開されています。また、別の投稿では、また来年も出たいなと思えました、と感想が綴られ、続けて、写真は私の大好きな人たち、と、ジュガの副会長や専務理事を歴任した鈴木美恵子、金田とのサンショットも披露。最後に、シャープみえちゃん、などと、お茶目なハッシュタグを添え、成人式ぶりの振袖でした、と明かした脇本。これらの投稿にファンからは、ズバ抜けて美人、お美しい、反則ですよ、可愛すぎます、美人のお顔によく似合います、などのコメントが寄せられています。脇本花、脇本花。1997年10月4日生まれ、宮崎県出身。2018年にプロテスト合格し、2019年にツアーデビュー。同年の地元開催、アクサレディスゴルフトーナメントイン宮崎で4位タイに入るなど前半戦で安定した成績を残し、賞金ランキング47位で初年度からシードを獲得した。GMO インターネットグループ所属。